はい、セブンティーンチームでーす。こんにちは。今日はですね、好きなものプレゼンをやっていきたいと思います。おー、来た。制限時間は、1人1分となっております。守ってください。はい、頑張ります。1分よ。この後に質問コーナーなど設けますので、よろしくお願いします。よろしくお願いします。それでは僕からいきたいと思います。松原ゆうき、いきます。よーい、スタート。僕は BE:FIRST のソータ君を紹介したいと思います。彼は世界ダンスの世界大会で4連覇している方なので、どんな方なんでしょうかね。まず1個目、ソータ君との出会い、まあ、こんな感じであるんですけど、僕が14歳の頃に初めて直接お会いしました。そしてソータ君がデビューするまでずっとレッスンを通い続けていました。はい、続いていきます。はい、2個目、ソータ君の魅力、たくさんあるんですけど4個に絞らせていただきました。はい、その中でも、未経験のラップなのにとても上手いというところ、そして誰にでも優しくとても謙虚なところ、僕はそれもすごいなと思います。続いてソータ君のダンスについて、これもたくさんあるんですけど、ソータ君はヒップホップとポップを融合したソータ君にしかないスタイルを、持っていて、その動きの緩急が鋭く、ヒットの強さが強いということで、このヒットっていうのはこのポップというジャンルに欠かせない動きなんですけど、この筋肉をこうボンボンボンって弾く動きなんですけど、そちらがもうソータ君の異次元のところです。異次元です。続いてフリースタイルが見てて飽きない、このフリースタイルは即興というダンスで踊っているものです。これはもう見てて飽きないです。一個聞いてるけど大丈夫。頑張ります。ラスト、ソータ君の大好きなところ、レッスンの時にどんな時に僕が下手でも褒めてくださるところがいろいろあります。最後に、ソータ君は、僕が尊敬している方なので、これからもリスペクトし続けて、なおかつソータ君のいいところはたくさん吸収して、唯一無二のアーティストを目指したいと思います。これで終わります。質問コーナーに参りたいと思います。この YouTube で知ったっていうのはたまたま見つけたんですか？たまたま、僕が10歳の頃に YouTube で見つけて、それは砂浜でアクロバットしてみたとか、そういう動画で、ソータ君とは知らずにその見てて、じゃあ後からあ、これソータ君だったんだみたいなパターン。はい、そうです。12歳の頃に僕と同じダンスコンテストに出ていて、なるほど。そうですね、そこで見かけた感じなんです。すごい。ワークショップ受けた時はどんな感じだったんですか？初めて見たとき、もう本当にあの衝撃は忘れなくて、はい、なんかもういいバッティングだった。ワークショップって大体振り付けを教わって踊るんですけど、休憩時間とかにソータ君がその曲に合わせて勝手にフリースタイルとかしてるんです。もうその時ヤバかった言い表せないぐらいの、いや、もう本当にヤバかったレッスンはじゃあ1年半ぐらい、2年ぐらい。そうですね、2年弱ずっと受けてました。プライベートレッスンって言って、ソータ君が呼んだ人しか来れないレッスンって言って、それで受けてたので、その他の、そうですね、周りの受けてる人もかなり上手くて、毎回刺激になって、すごい。そこにだってね、いる時点ですごい。いや、そんなことないです。どっか、まあ、大きいステージでまた共演できたら、いいと思いますね。いや、本当にそれが僕の夢です。いいな。共演したいな。じゃあ僕は、こんな感じでプレゼンを終わりたいと思います。ありがとうございました。バイバーイ。